トマトを冷蔵庫に放置。それやばい。鮮度を保つために入れているあなた、実はそれ美味しさの地熱を始めてるのと変わらないよ。楽しみにしていたあの甘みや香りが逆にスカスカの悲劇に変わるわな。冷気にさらされたトマトの悲鳴を聞いて細胞が壊れて旨味成分がドバドバ流れ出す。冷蔵庫の中はまさに栄養と味が冬眠視する密室。リコピンどころか鮮やかな赤みまで全滅。冷やすのが常識という盲信がやばい。これ最高のご褒美をドブに捨てているよ。でも絶望しなくて大丈夫。カゴに入れて常温が鉄則。ヘタを下にして重ならないように並べて、これだけで完熟の旨味は劇的に引き出される。賢い選択で未来を変えよう。あなたは冷やしすぎてない？正直にコメ欄で教えて。トマトを冷蔵庫に放置。それやばい。